するようなシーンを一つ。まずは世界行きましょう。あ、マイナス b 事乗プラス b マイナス1についてp がどのような値をとっても p がどのようなちょっといくよ、どのような値をとっても f かっこ x こうなるように、あ、小なり0、小なり0ね、となる x の値の範囲をとなる x の範囲を求めるという問題ですね。こういう問題です。はい、これは大変ですね。p がどのような値をとっても fx が0、小なり0、0より小さくなるようなとき fx の範囲を求めなさい。適正に決めたらいいな。x の範囲を求めなさいだからね。それはちょっとやる。要するにその p が決まってないんで旅をするんですね。これはグラフ旅をしていきます。旅をするんだけど、一番最初の要素は何と。p がむちゃくちゃ例えばこう旅をしていって、どんなに動いても。絶対ある何から何までの間は x は絶対要するに負になって、ここはダメだよね、この間ダメだよ、これ c になってるからダメでしょ、分かる、マイナス x は c、 分かる、だから絶対このこうなってるの、そ絶対これ負でしょ、この間 x は2の時は負でしょ、だからこのレンジの中に絶対グラフは負の状態になっているというふうなことが問題なんですけど、意味不明ですよね、それだけじゃ。だからどうするかなんですけど、実は、これ初めてなんでしょうけど、これずるいんだけどね、今までは P の範囲を求めなさいとかなかった、でも今度は X の範囲を求めなさいだから、ずるい人はどうするかというと、これをこう地にするんです、をこう変えるんだよね、gp って書いてあるんだな。そしたらもう一度いくよ、マイナス p 事乗テキストでもありますか、これでいいの、今度は合ってるよね、1が2とマイナス2で、これでしょ、で、これで x 事乗マイナス1ですね、これでいいですね、いい、そして、これの判別値だね、これが全てのえー、要するに全ての p の値でこうなればいい、これはダメ、これもダメ、これが OK、だからこれはどうすればいいかというと、判別式だから、この判別式が負だから、そうすると b 事乗4分のとかしなくていいです、でマイナス4で、C。年生の授業、こうですね。あ、そう。年生の授業で、これは進んでないか。四。今日から。一。修士か。そしたら、近くからあれ、復習テストとかあるんですか。で、マイナスマイナスでプラス四 x 授業。で、マイナス四ですね。ぐらい。来週頭から。すいませんね。ずっと来てますけど。で、これはやだな、四 x 授業だから、八 x 授業。で、またテキストもらったら。死にが8、はい、これで合うわけ、死に1が死で消えたね、で結局8で本当これで X うまくいきました、こうなるからもうこれグラフ変えちゃったからこう、そして0と1で、これが P だ、そして0より小さいからここの間、だからこれで0、あれですね、1ってないです、わかりました、これ解いたことはついてきた、ね、乗ってます、わかりません、だからね、ちょっとわかりにくいのはこれをこう置き換えるってこと、でもしてこれが0より小さいってことは、要するにさっき難しい話になったけど、これが0より小さいがわかりやすいよね、 P の二次関数って考えちゃう、さあ P の二次関数って考えちゃうと、あとはこれいつもパターンどれかあ、これちゃんと P って書いておくと分かりやすいですね、いいでしょうか、よしですね、
大丈夫ですか。はい。